はい、皆さんこんにちは。イタリアバイク乗っておりますでしょうか。今日もよろしくお願いいたします。さて、阪神高速に合流いたします。はい、右後方よし。さて、今日の動画はですね、このドゥカティのスタンダードな V4 のご説明になります。皆さん今日もよろしくお願いいたします。今納車されまして、そのまま家に帰ってパパパッとちょっとした部品をつけまして、今走り出しております。さて、この V4、 皆さんのお話通り暑い暑いぞこれ。まあ覚悟はしていたんですけれども、ついに私も革パンデビューですね。今日はですね、家に帰って30分カスタムをしてみましたので、そのご紹介をさせていただきます。まだまだ車両には慣れていないので、細かい説明はちょっとまだ私にはできないので、今いじったところをですね、お話しさせてもらいます。暑い。まずはですね、この、V4、車高はちょっとわからないんですけれども、今まで乗ったバイクの中で一番足つきが悪いです。まず触ったところがですね、3点4点ございまして、まず1つ目はですね、リアのねタンデムステップを撤去いたしました。そして、そのままね、素材がアルミだったのでアルミリサイクルに出しましたまずこれが1点目。そして2つ目はですね、このニーグリップ用のタンクのね、このラバーと、このタンクガードっていうんですか、このタンクマットっていうんですかね、この傷防止のやつですね、これを2点、貼らせていただきました。当然のごとく、いがみました今回もこれ世の中で僕いがまない人僕はいないと思ってますからね、っていうのが、2点目。そして3つ目がですね、なんちってドライカーボンを貼ってみました。この赤の中にですね、黒いポイントをちょっと入れたいかなと思いまして、それで、リアシートの左右に、カーボンのねカバーをつけてみました。約これで2万円ぐらいだったと思います。まあこけた時にですね、そこのカーボンがきっと当たると思うんで、まあリアカウルごと吹っ飛んでくれると思いますんで、まあそれが目的になりますそしてですね、最後に、シートを変えました。やっぱりこのね V4 足つきが非常に悪いで、そのためですね、ちょっと純正シートじゃあれだったので、確かねコンフォートシートだったかな、レーシングシートだったのかな、もうねそこら辺基本適当なので、これに変えてみました。で測ってみますとですね、さらに車高が上がってくれたので、さらに足つきが悪くなりました間違いなくねこのバイクね倒します。もう年内に間違いなく倒せる自信がございますねまあただ見た目が非常にかっこよかったのと、座った感が結構ねカシッとしているので、まあ、これはこれでかっこよくていいかなと思って入れてみました。まあ最初のね30分でできるカスタムといったら大体それぐらいだったので、それでですねちょっと慣らしがてら今走っております。まあやっぱりですね、この V4 は本当にね暑い。昔エッセン RR の18モデルぐらいの時は止まったら暑いだったんですけれども、これ今阪神高速60キロぐらいで走ってるんですけれども、これで暑い、どういうことこれ、走っても暑いバイクってそんなあるんだね。本当に暑い、止まったら暑いと思ってたんですけど本当にきつい。そしてこの、ドゥカティの赤、このレッドカラーはアグスタのレッドとは大幅に色が違います。
色番号までは知らないですけれども、赤が結構やっぱり深いですね。要はオレンジ色がね、若干、要は黄色っていうんですか、が若干少なめ、アグサより。アグサの方が黄色が濃い感じですね。なるほど、という感じです。そしてやっぱりミラーはですね、結構ブルブルしてるので、まあやっぱりちょっとね、見にくいことはないんですけれども、手でねバシッとね止めたくなっちゃいますね。でこのバイク、もう一つ最大に気になったことがあるんですけれども、まあ何かと言いますと、スタンドがね結構短いのかな、止めるときにめちゃくちゃコケって倒れるんですよ。これはねちょっと怖いレベルです。まあこれは慣れもあるんでしょうけれども、一番このバイクは倒れているバイク、まあ、確かに M 線もまあまあ倒れていた記憶がありますね。で何よりもですね、まあまだまだこれはね下道をテクテク走るレベルですけれども、エンジンサウンドとエンジン振動がかなり独特です。かなり独特です。まずゼロ発進の時からアクセルを回しますと、なんて言うんでしょうかね、空砲みたいな音がしますね。ポポポポポポポみたいな、ワンワンではなくてアグスターワンワンってなるんですね。でこれをねポポポポポポポのいわゆるこれパルス音って言うんでしょうか、本当に癖になる音っていう、この音の印象はすごく理解できます。個人的には非常にいい音だと感じておりますね。であとやっぱり前傾がやっぱり結構きつい。今まで SS に乗ってて特にね前傾がきついって正直思ったことはなかったんですね。ぶっちゃけこれでねその1000キロも2000キロもツーリング行くわけではないので、2、300キロぐらいであればね、ああ疲れたな言いながら走ってたんですけれども、これはマジで前傾がきつい、ダントツですね。それもダントツ、しっかりニーグリップしとかないと手にやっぱり重心が乗ってしまいます。まあただね全体的な雰囲気、高級感、なんて言うんでしょう、このデザイン感、それはやっぱり非常に素晴らしい。一つ一つのやっぱりこの造形が本当に考えられてますね。今ですね、まあ、BMW とアグスタ、そしてドゥカティ、どれが一番おすすめですかって言われますと、間違いなく BMW です。で乗りやすい、まず乗りやすい、そして安心この2つはですね明らかに突き抜けております。で一番おすすめしないのは今日の段階でドゥカティですねしんどい。このバイクは想像以上にサーキットユースを狙ったバイクなように感じます。これが一番そういう向きかもしれませんね。それを考えるとアグスタがまだ乗りやすい、乗りやすい。アグスタはねまあまあ足回りのセッティングとかですね、いろんなことをもうやりきってるので、まあ、そういう意味で、まあ、乗りやすいっていうのが今あるんですけれどもね。まあまあ買い立てのバイクって乗りにくいのがまあ普通だと思いますんで、まあこれからいろんなことをちょっと調整しながらですね、より自分にですね合っていくように持っていこうかなとは思います。ただですね走りはですねこのバイク結構1位かもしれません。明らかに BM やアグスタとはこの素人おっちゃんが感じるレベルですけれども、どうでしょう、乗りやすさっていうこの距離感ですよね、
それはあるような気がします。最初に一番遠かったのは、そうですね、どっちかというと BMW だったかもしれません。で、そこから乗り換えてアグスタにしまして、そしてアグスタと出会って、アグスタを一生懸命ああだこうだ、まあ未だにやっておりますけれども、まあそんなゼロスタートの中ではこのドカティ意外と距離感が近いという印象は非常に受けます。はい、ということで今日の動画はですね、私がとりあえず30分カスタムをして走ってみましたというお話になります。皆さん今日もありがとうございました。バイビー。